はい、ではここからえいと声を出して入っていきますのでお願いいたします。では足元気をつけてゆっくり入っていきましょう。どうぞ。はい、ゆっくり前へ。ゆっくりで結構です。はい、皆さんこの辺へ。お隣。はい、お二人お隣に横に並びましょう。はい、大丈夫ですか。足元気をつけて。はい、結構です。 OK です。では皆さん水行を行います。竹の棒は左手、右手は心臓へ。じゃあせーので10秒しゃがみます。せーの、1、2、3、4、5、6、7、8、9、10。頭にも水。はい、結構です。立ちます。ちょっと休みましょうかね。はい、お疲れ様でした。お二人いかがでした？大丈夫？大丈夫ですか？あ、そうですね。じゃあちょっと休憩して、はい、休みましょう。はい、じゃあ一旦出ます。はい、お願いします。はい。先生、クロックスが歩きやすい道を作らない。平らにしてるのね。じゃあ、良いですか？はい。よし。
まあ大丈夫そうだね。すごいですね。大丈夫そうだね。まだ21キロは消えてるの。すごい暑いですか？真ん中は全然熱くない。あ、そうなんですか。最後めっちゃ入っちゃった。ここはちょっと気をつけてね。そこ気をつけて。